ローダイ工事、これがバブルソートって言うんだよ、とや。バブルソートね。一番右まで行った後、最初からやなくてそのまま左に行った方がいいんやない？え、確かに。ということで皆さんに朗報です。昨日説明したバブルソートを、ちょっと工夫しただけで速度が速くなったソートアルゴリズム、シェーカーソートを、工事に教えてもらいました。バブルソートをまだ見てない人は見ておくといいかもです。では説明しよう。バブルソートでは一番右に行った後、また一番左から、棒比べをやっていきましたよね。シェーカーソートでは、そのまま左に進んでいきます。その時、左右の棒を比べて、右側の方が大きかったら、棒を入れ替えます。左から進んでくる時と同じですね。位置を往復しました。この時点で、必然的に一番右には一番短い棒、一番左には一番長い棒が来ます。なので、次の往復では一番右と一番左は棒比べをしなくても OK ですね。つまり、往復するごとに長い棒と短い棒を揃えていき、スキャン範囲も狭めていってます。並び替え完了の判断はバブルソートと同じで、棒の交換が行われなかったら完了です。では、バブルソートとシェーカーソートを見比べてみましょう。左がバブルソート、右がシェーカーソートです。シェーカーソートの勝ち。もう一回。バブルソートは長い棒を1スキャンに1歩ずつしか移動できてないので効率悪いですね。最初の並び方次第では計算量は同じになりますが、ほとんどの場合、シェーカーソートの方が早いでしょう。数が多くなれば2つの違いが視覚的にわかりやすいですね。全然関係ないけど、最近セカンドチャンネルでは実写も撮ってるよ。あ、そう、と思ったらグッドボタンお願いします。それでは、ドヤ顔でバブルソートを説明されたら、シェーカーソートを教えてあげましょう。バイバイ。